こんばんは、リアルチャンネルファッションカレッジ講師の星葉義正です。こんばんは、MC の寺田由紀です。そして、新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。明けちゃいました。明けちゃいました。今年もよろしくお願いします。いや、本当、2021年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかちょっといい一個言って、由紀ちゃんさ、顔がちっちゃいからさ、フェイスシールドしててもさ、かっこいいんだよね。そんなことないですよ。ずるくないそれ。これがかっこいいってどういう状態ですか。わかりますよねこれね。本当ですか、ハマってます。顔がちっちゃいからさ、すごいかっこよく見えるんだよね。なんか可愛さにプラスしてこれがまたさらにいやでもね、今年も万全の対策をとって毎週ね皆さんとお会いできるように頑張っていこうかなと思いますので、はいはい、どうぞ皆さん2021年もよろしくお願いします、ね、ます。で、はい、本日新年一発目、違うことしようということで。なるほど。寺田由紀の企画、はい、第2弾をお届けすることになりました。実はあの先ほどちょっと書いてみました。いや本当ありがとうございます。星葉さんがね、はい、そう小道具作ってくれたんですよ。じゃあちょっと発表したいと思います、はい、ババーン。今日は寺田由紀が教えるできる男の共通点3つ、これちょっと聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。いや本当におこがましいんですけど、私なんかが言うっていうのも、うん、星葉さんはじめ BR でも戸賀さん、そして違うチャンネルで堀江さん、うん、でまあ堀江さんの番組とか、うん、まあ著名人がそうだよね、わんさかゲストにいらっしゃってくれるんですよ、うん、人より数を見てきたなっていう。なので私なりに発見した共通点をお伝えできたらなと、うん、じゃあまず一発目いきますか。一つ目、自分の弱点を知っているです。例えばそもそも論なんですけど、できる男イコール憧れる人、それってなんかちょっと完璧な人間みたいに思っちゃいません？その大物と言われる人たちにもできないこと、うん、苦手なことが絶対にある、うん、でも、うん、できる男ってなると、うん、弱点とかも何もないように脳内変換してしまうのが違うなってまず思っていて、でさらに思うのは、うん、本人たちは自分で自分の弱点を理解している、でさらに自分の持っている弱点を隠すのではなく、この弱点をどうやったら補填できるかって考えてるのが、うん、できる男の共通点だなって思います、うん、それこそ人に頼れるとかもそうだと思うんですよ、うん、俺これできないからこれやってって素直に言える人、うん、なんかやっぱり弱点って恥ずかしいって思っちゃうから、うん、みんな隠したがっちゃうんですよ。隠すことって、うん、その弱点の伸びしろを消しちゃうこととイコールじゃないですか。でも俺これできないんだよねって自覚をして、うん、じゃあ君が得意だからこれ任せるよって、うんうんうん、素直に誰かに頼れたら、うんうんうん、2人でワンチームになってその弱点伸ばせるじゃないですか。2人でワンチームっていう言葉が素敵だね。弱点を知りつつ弱点をカバーしてるってことね。そうですね、カバーしようとする心意気みたいな感じですかね。これ何、事業なのかな。事業ですよ。あ、事業なんですか。なるほどね。戸賀さんなんて弱点なんて一個もないよ。だってあでもいやこれはでも本読んでほしいけど、なんか戸賀さん書いてあるんだ。書いてあります。なんか私に言ってくれたことがあるんですよ。番組の MC として今やらせてもらってるじゃないですか、うんうん、俺はこれができないからゆきちゃんがこうやって話を回してくれることがすごくありがたいんだって言って自分から話してくれたことがあって、ああまさにこういうことだって思ったんですよね。なるほど、はい、俺は逆に言うと弱点しかないからな。いやそんなことないです。あのちなみに星葉さんのことも書いてますから。もちろん。あ、大至急読みます。2つ目に当てはまることの例えとして星葉さんのこと書かせてもらってます。マジで、はい、ちょっと2つ目めちゃくちゃ気になるじゃん。じゃあ2つ目いきます。いきましょうか。2つ目、素直に人のことを尊敬できる人です。1番からの流れでもあるんですけど、自分の弱点をカバーしてくれる誰かがいるわけじゃないですか、うん、その人のことを素直に尊敬できるってことです。自分の持っていない能力を持っていることを羨むんじゃなくて、うんうん、あなたすごいねって尊敬できる人。尊敬するってなかなか難しいじゃないですか。でもそれを素直にできるってめちゃくちゃすごいなって思うんですよ。でその流れで星葉さんの話書きました。こういう
のって自分ではみんな気づいてないんですよ。尊敬する人に話聞いた方が早いですもんね。ほら、それです、それです。時短っていうことでしょ。そう、だから、うん、無駄な努力をせずに済むんですよね。人のことを尊敬してこれ頼めばいいじゃんって言ったら、うん、素直に外注ができるんですよ。なるほど。それって、うん、仕事の効率化も測れるし。確かに頭いいよね。わかるわかる。でもその一番根本には誰かを尊敬できるっていうマインドがあるなって思ったんですよ、うん、共通点として。じゃあちょっと3つ目いきましょうか。なんだろう、はい、はい、スケベな人。スケベでもね、ありえるな、スケベは。ありえんの？6番ぐらいに入るかもしれない。6番。なんか本能のままって思うと、うん、じゃあちょっと入れとこうかな。6スケベって書いてある。6分スケベで。じゃあ3つ目。何ですか？自分のキャラクターを知っている。です。どういうこと？自分がフナッシーだったらフナッシーのキャラクターになれるってこと？違うかな。例えばフナッシーだとしたら、うんうん、可愛いキャラというよりもキモカワみたいなところで売れてるとか、そういうことを理解しているってことですね。客観的に自分のことを見れるってこと？そうですね。客観的に自分のことを見れるってすごくない？でも成功してきた人は、うん、絶対に1回は客観視してるなって思ったんですよ。例えばさ、ゆきちゃん自分のことを客観的に見るとこう どんな感じなの？笑顔が似合うとか。ああ似合うとか、明るいとか、会話しやすそうとか。ただ、うん、自分自身ってもちろん自分のことよく知ってるじゃないですか。だから私はそんな人間じゃないって思っちゃうんですよ、うん、ややこしいね。もともとそういう人間じゃないって知ってるから突っぱねちゃう人が多いなって思うんです。いや、そんなことないよって。笑顔が似合いますねと、綺麗ですねと、うんうん、話しやすそうですねと。だけど実際自分は違うってこと？実際違います、全然。私は嘘でしょ。めちゃめちゃネクラなんで。どこがやねん。私家で一人でずっと一日中誰とも話さなくて OK なんで。本当に？本当ですよ。それを改善して自分でやってるってこと？いや違うな。周りから言われるキャラクターがなんだかんだ一番正しいなっていう結論に至ったんですよ。ただ、うん、いや普段はそんなことないのになとか、うん、別にそういう人になりたくないのになとか思っちゃった時に、その周りから見られてるキャラクターっていうのを否定しちゃう人が多いなって思うんですよ。でもそのキャラクターを伸ばした方が絶対に素敵に輝けるのに、うん、っていうことはより人の意見を聞きなさいってことなのかな。人の意見を素直に聞けるっていうことも入ると思います。そうだよね、はい、お芝さん本当にスケベだよねって言われてる。ただ、うん、スケベで行った方がいいってことでしょ。そろそろスケベから外れません？例えば自分の顔がどうだとか、うん、人からどう見られるとかっていうのを知ってるっていうことも、うん、自分のキャラクターを理解してるっていうところに全部入るんですけど、うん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 、それを理解してる方が相手に与える印象も想像できるから、うん、自分を PR しやすい。それを、うん、皆さんやってるなって思うっていう感じですね。いや以上です。どうですか？いやちょっともう一回整理して書きますよ。ありがとうございます。こういうことね。そうですね。なるほど。1月の初っ端すごい番組だよね。ファッションももちろんそうなんだけど、うん、でも中身大事じゃないですか、やっぱり着る人が。で男の人はさ、昔はなんかおしゃれをしてればかっこよく見えるっていうのは結構あったんだけど、うん、仕事ができる男の人の方がさ、大人になったらかっこよく見えるじゃない。なんかやっぱこう内面から出てくるオーラっていうものがやっぱり出てきますよね、うん、それを今日は勉強なんかできたのかなと思うので。でもまだね、この3つじゃ僕は足りない。足りないですか、うん、それはその中に書いたんでしょ。そうなんです。12月11日に発売しました、対峙力という本がございまして、もともとは私がこう大物に対してもひるまず会話をできるやり方術みたいなものを書いている本なんですけど、うんうん、やっぱりこう人と対峙するには相手のことを知ることが必要だっていうのを前提として書いてるんですけ ど相手を知ることで、この人はこんなにすごいからやっぱり成功したんだなとかっていうのもすごい感じたんですよね。それも自分のコミュニケーション術と絡めながらこの中にふんだんに詰め込んだので、じゃあこれは今日はとりあえずできる男の共通点3つなんていうふうに書いてるけど、はい、もっともっとたくさん書いてあると。そうですね、もっと数書いてるし、うん、深く掘って書いてます。なるほどね、はい、大至急読まないと。ありがとうございます。それいくらですか？
これはですね、1380円プラス税。これあれじゃない、もうさ DR チャンネルでさ紹介してる洋服の中に入れとけば全部、例えばあのベルイッチのパンツが3万5000円だったら3万6500円でそれが入ってる。あ、なるほどね、うん、忍ばせとくみたいな。でいろんなアイテム買っていけば必ずまたもう一冊ずつ入ってくるからたくさん売れるよきっと。いやさすがに嫌われました、ね、僕のも入れといていただいて。あ、そうですね、あの抱き合わせで、抱き合わせで。いやでも本当に出版社の人が、はい、星葉さんがめちゃくちゃいいタイミングで色気力じゃないですか。はい、これです。でアマゾンで調べると、はい、皆さん合わせて買ってくださってて、もう完全あのそういう商売にしてますもん。なんだったら堀江さんもなんとか力って本出してるんでしょ。だってそうだから出版社の人が言ってたのが、寺田さんの対峙力と色気力、うん、堀江さんの多動力で、うん、あの本屋に並べてくんねえかな。もう力っていうのつけて俺出しまくろうかな、スケベ力とかなんか。それ多分売れないな。ちょっとね最後宣伝っぽくなっちゃいましたけど、いやいやいや本当でもそれだけじゃなくて、うん、まあ、やっぱりその星葉さんがおっしゃってたいい洋服着るにもやっぱその人から出るオーラを放てることってすごく大事だと思うんですよね、うん、だからこうオーラを身につけるマインドセットをしていっていただけたらなと思っております。人としてどうだったっていうのは一番大事な部分ですからね、うん、なんかそこを磨いていく、まあ、両方だよね、洋服のセンスも人としてのセンスも両方磨いてかっこよくなっていくっていうのがこの番組通してのいろいろメッセージだと思うので、そういう部分も含めていろいろ発信していきたいなという感じで、はい、そうですね。ということなので皆さん2021年始まりました、はい、今年もですねたくさん動画アップしていきたいと思ってます。最近火曜日だったり木曜日だったりもたくさん動画上がってます、うん、それも含めですねぜひ今年も1年応援していただけたらなと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは三田さんまたお会いしましょう。またお会いしましょう。次回はこちらです。大人のミリタリーテイスト、フライトジャケットの系譜、温度別なのよ。歴史の中に残ってきたミリタリーのエッセンスを踏まえた上でもっとラグジュアリーに紹介してるんだよね、うん、シンプルな中の上に1点入れていく、軍物と思えないです。そこにミリタリーの歴史があるってちょっと勉強になりました。そうなんだよ。ここで皆様にお知らせがあります。なんとですね、はい、このゆきちゃんの本、うん、そしてこの僕の本、はい、なんと視聴者の皆様に5名ずつプレゼントします。イエーイ。です。年が明けまして、まあ、ちょっとお年玉企画といってはなんですけど、はい、プレゼント企画があったらいいなと。いい本です。いやいや、ありがとうございます。今その時代が本の時代に変わって、インスタグラムだったりそれからフェイスブックだったり個人で発信をする人っていうのは非常に増えてると思うんですね、うん、でその中でどうしたらその人に対していろんな話をできるんだろうとか、コミュニケーション能力とかっていうのはすごく求められている時代だと思うんですね。そういう人たちにぜひ僕は読んでほしいなと思いました。ありがとうございます。努力してることを、それから僕はちょっとねこれはちょっと目うろこだったんですけど、意外と失敗してることも書いてる。いやもう失敗だらけの人生ですよ私なんて。それを書いたっていうところが僕はおと思いましたね。ここ私ダメでしたみたいなこともちゃんと書かれてるんで、素晴らしい本なんでぜひ読んでいただければと思いますね、はい、はい。そして星葉さんの色気力もね、はい、やっぱり男性ってスーツとかが一番色気あるなって思うんですよ、うんうん、でもその色気を身にまとってるものを着る機会って減ったなって思うんですよ。確かに。だから内面から出る色気っていうものを考えていかなきゃいけない時代だと思うんですよ、うん、素晴らしいこと言ってくれますね。いやいやいや、だからそういう時に絶対読むべき本だと思うので、ということで新春お年玉企画ということでですね、5冊ずつサインを入れて、僕もちゃんと入れますサイン、はい、ね、タモリって書いてます。いや誰だよ。ぜひ皆さんこの機会に応募をいただきまして、サイン本をゲットしていただけたらなと思います、はい、で応募方法なんですけれども、はい、今回予約フォームを2つご用意します。欲しい方の予約フォームから応募をしてください。どっちも欲しいっていう欲しがり屋さんどうすればいいですか。欲しがり屋さんは2つの予約フォームから応募してください。なので運が良ければ2冊当たるかもしれない。素晴らしい。でも分かるなその気持ち。なんかこう右の乳首がこうしたい時と左の乳首こうしたい時両方あるじゃないやっぱり。あるな。どっちかだけなんてね、なかなかこう。そうな、右攻めたら左も攻めてほしいよ。ありがとう。
どういたしまして。ありがとうございます。こういうツッコミも胎児力を読めばできるようになりますよ。どんな締めだよ。終わるぞ、はい、いいんだな、終わるぞ。チャンネル登録はこちら。こちらです。しつこいようですがチャンネル登録お願いします。もうすぐ20万人ですね。20万人今年いきますね。ね、はい、おすすめ動画も見てください。300本ぐらいあるのかな。もっとありますよ。もっとある、うん、もっとあるか。